森のご飯の時間がやってきました。イエイ。はい、どうも、今回は愛知県名古屋市、久々の訪問となる家系ラーメン、こちらの店です。Thank you.
はい、ということでいただいてきましたサムライ伏見店さんのラーメン固め濃いめ多め、そしてライスでした。このサムライさんといえば自分の中ではこう濃度が高い豚骨感、そしてその豚骨もザラつく骨粉が出るような感じとはもう逆で、もう本当非常に滑らかな口当たりのスープという印象、そして鶏の風味に関しては、かなり抑えめ、あまり感じないというような印象があったんですけれども、今回のスープはちょっとね意外に、まあ、豚骨感に関しては相変わらず、そして鶏の風味を結構ね以前より感じたので、途中から追加でネギというものをトッピングしたんですけども、これがもうぴったり合いましたね。うまかったです。そしてこう味変に関しては、初めはね生姜が置いていないんですけども、これは店員さんにお声掛けすると出してもらいますので、お願いしまして今日生姜も足しました。で自分の印象としては、途中はさっきぴったりだったネギと生姜でね、麺を海苔で巻いていただいたんですけども、少しこちらのスープは返しがねめちゃくちゃガンガンに鋭いようなタイプじゃないので、あまりにいっぺんにこういろんなものを混ぜると味がぼやけて感じたので、おすすめとしてはさっきのネギだけとかね、あと生姜だけという感じで、一品ずつを直漬けで食べるのが自分的にはおすすめの食べ方かなと思いました。そして最後なんですけども、こちらのお店は地下鉄の伏見駅の地上出口出て本当にもう目と鼻の先出てすぐのところにあるので、意外とこうラーメン屋さん家系に限らず街道沿いとかに、ね、意外と車がないと厳しい場所にあるお店が多い中で、こちらのお店は本当に電車で、ね、移動される方にもそういうニーズにもねぴったりのお店かなと思いました。はい、ということでした。ここまでご視聴ありがとうございました。ではまた。